そしてこのキューブを使うと少し指が痛くなるみたいです。なかなか攻撃力が高そうです。レゴブロックをうっかり踏んだ時を思い出しますね。どうも皆様こんにちは、遊びとしーです。今回は 3×3 キューブのレビュー動画です。一つ前の動画では Amazon で販売されている見た目や形状が少し変わった面白いキューブを紹介しました。前の動画を企画した後、ルービックキューブを専門に販売するお店の方も覗いてみると、こちらにも変わったキューブがいくつかありましたので買ってみました。前の動画以上に遊び要素が増えていて、いよいよこれはルービックキューブと呼んでいいのかちょっと疑問に思い始めてきましたが、回し心地などキューブの実用性の面も含めて見ていきたいと思います。それぞれのキューブの商品ページを動画詳細文に載せておりますので参考にしてください。今回紹介するキューブはこちら、ファンシンビルディングブロックスキューブ、そしてGEフィジェットスピナー 3×3×1 です。商品を生み出したブランドから見てみますと、まずファンシンは今までのキューブ紹介動画でも出てこなかった初めて触るブランドです。このブランドが提供する商品を見てみると、ルービックキューブを多く作るブランドではなくて、小さい子供の知育に使えそうな果物パズルを多く作っています。その中に前の動画で紹介したボールキューブと同じものを見つけましたが、こちらはテトリスと同じように各パーツをくっつけて 3×3 の形にする組み立てパズルでした。これはあくまで予想ですが、ファンシンというブランドは子供向けのおもちゃを幅広く作っている印象を受けました。これは日本で公式のルービックキューブと呼ばれ、皆さんが一番目にするメガハウスと同じですね。ですのでメガハウスのキューブと同じように性能面はあまり良くないのかなと思います。まあそれは開けてからのお楽しみですね。もう一つの商品を作ったGEは本格的なルービックキューブを作るブランドです。これまでにもこのブランドが作ったキューブをいくつか紹介してきましたが、低価格なのにそれに見合わない高性能なものが多いです。リスナーさんの中でも愛用していらっしゃる方が多いですね。利用した通販サイトはトライボックスです。ルービックキューブを扱う通販サイトでは大手になります。基本的に送料がかかりますが、キューブの情報が豊富で、注文から到着までが非常に早いお店です。ストアが掲載している情報を見てみました。まずブロックスキューブはルービックキューブにレゴブロックを組み合わせたような商品です。ステッカータイプのキューブのステッカーをそのままレゴパーツに置き換えた感じですね。パーツのはめ替えも自由にすることができるので、これなら誰でも6面完成できますね。性能面に関する情報はほとんどありませんでしたが、意外と高品質で動きも悪くないみたいです。そしてこのキューブを使うと少し指が痛くなるみたいです。たまに致命的な不良があるみたいで、パーツが足りない、黒い不純物が混ざる、大きく変形したパーツが入っていることも、場合によってはトライボックスで交換していただけるようです。とりあえず問題なく装着できました。なかなか攻撃力が高そうです。レゴブロックをうっかり踏んだ時を思い出しますね。購入した人のレビューによると、動きは滑らかだが少し引っかかるみたいですね。内部構造はシンプルなのかもしれません。もう一つの商品、フィジェットスピナーはルービックキューブにハンドスピナーを組み合わせたものです。ハンドスピナー懐かしいですね。一瞬だけ流行っていたイメージがあります。調べてみたところ、ハンドスピナーは2017年に流行していたみたいです。その年の流行語大賞の候補にも選ばれていました。同時期にはスクイーズと呼ばれるパンやお菓子の形をしたおもちゃも子供たちに人気でした。2018年中頃に投稿したルービックキューブを使ったマジックや 3×3 を30秒以内で揃えるために頑張っている動画内では、献血のお礼にもらったスピナーが置いてありました。あれも粗品とは思えないくらいシュルシュル回っていた記憶があります。
このフィジェットスピナーの最大の特徴は、ルービックキューブとしてもハンドスピナーとしても非常に完成度の高いという点です。こういった変わったキューブは性能面よりもそのアイデアを重視していることが多いのですが、商品ページを見た感じ、指のかかりも良くて、机の上で回すとなんと3分前後回るなど、ハンドスピナーとしてもきちんと楽しめそうです。パッケージのデザインもなかなかおしゃれで、色も5種類から選べます。基本的にキューブはステッカータイプの枠が黒か白、それかステッカーレスタイプしかないので、ピンクや青といった子供に人気のあるバリエーションが用意されているのは嬉しいですね。付属品にはバッグもついているようです。袋もかなりクオリティが高いですね。紐のほつれや粗末な作りは見当たりませんでした。布というよりはラバーチックな質感です。袋の大きさもジャストサイズに作られていて、他に何かを入れる余裕はありません。これは持ち歩くときに傷や衝撃からしっかり守るための材質と大きさなのかなと思います。表面にはスピナーがデザインされていてとてもかっこいいです。ちなみに 3×3×1 は初めて触りますし、開放も全く知りません。3×3×3 が解ける方なら1段は簡単に解けると思いますので、とりあえずノーヒントで解いてみようと思います。難易度が低ければ子供やルービックキューブを触らない人へのプレゼントとしても喜ばれそうですね。基本スペックの比較です。ブロックキューブは900円、フィジェットスピナーは1200円です。大きさと重さはそれぞれ 66mm120g、56.5mm×19mm、42.9g です。3×3 全体で比較すると、ブロックスキューブはかなり大きく、かなり重いキューブに分類されます。どちらかというと 4×4 キューブのサイズと重さに近いです。これはレゴパーツの分も含まれているので妥当かと思います。フィジェットスピナーは1段なので規格が違いますが、幅に関しては一般的な 3×3 と同じサイズです。実物を見ても 4×4 サイズだと思います。4つ前の動画、磁石入り 4×4 キューブの紹介で購入した XMDM が 61.5mm、134g ですが、これと比べてもブロックスキューブの方がレゴパーツ分大きいです。重さはほとんど一緒ですね。それでは実際に回してみましょう。まずはブロックスキューブから。おもちゃとして見るなら楽しくて高性能。ルービックキューブの世界から見るならもう一歩欲しかったです。仕事柄持っているルービックキューブを一般の人にお見せする機会が多いのですが、最近のキューブは角が丸いんだねと結構驚かれます。キューブを普段触らない方からすると、ルービックキューブイコールメガハウスや100円ショップで購入できるような四角いキューブという認識が強いです。確かに私も子供の頃に家にあったのは回しにくい四角キューブで、仕事で触るようになってから自然と丸みのあるキューブを持つようになりました。今までたくさんのルービックキューブを紹介してきましたが、その中でコーナーカット、リバースコーナーカットという言葉が多く使われています。これは縦から横にキューブを回すときに、縦に90度回しきっていなくても横に強引に回すことができるようにするギミックで、キューブの回しやすさに強く影響しています。このコーナーカットとリバースコーナーカットがどれくらいの広さを持っているのか、それには角の丸さと内部構造が強く影響しています。まず角の丸さについて、皆さんに人気が高いキューブ、性能のいいキューブは全てピースの角がなくて隙間ができています。この隙間の有無がリバースコーナーカットに影響します。軽量化やデザイン面のためではなかったんですね。もう一つ、内部構造については外から見ても分かりませんので、実際に触ってみるか購入した人の動画が参考になります。内部構造がよくできているキューブはコーナーカットも広いです。ブロックスキューブを見てみると隙間はかなり小さいです。このレベルならないのと同じでリバースコーナーカットがほとんどできません。しかし内部構造は出来が良くてコーナーカットも十分できます。
ですので、その点から見ても、キューブを触っている人にとってはいまいちな性能で、全く触らない人にとっては回しやすく感じると思います。回し心地は非常に軽いです。内部に潤滑油はついていないですが、抵抗は全くありません。力を入れた分だけ素直に回ってくれます。2つ前の動画で紹介した非常に軽い回し心地の MF3 にも負けていません。一方で引っかかりは結構あります。先ほど話した角の丸さがない四角タイプのキューブですので、回す向きによってはぴったり90度回さなければ簡単に引っかかります。コーナーカットは十分な広さがあって、リバースコーナーカットはほとんどありませんでした。もしレゴピースの形状を丸くしてでもリバースができる構造になっていたら、実用度も高いキューブに仕上がっていたはずです。ピースの密着度はかなり弱いです。真ん中の層がつられて回ることはほとんどありませんね。密着度が弱いのはいいことで、つまりキューブ全体が歪みにくくなっています。回転音は小さめです。ピースのぶつかる音がほとんど、かすかに擦れる音が聞こえます。販売ページに載っていた指が痛くなるという情報ですが、個人的には特に痛くなりませんでした。レゴブロックがお家にある方は実際にやってみると分かりやすいのですが、レゴの凸の部分を指の腹で軽く押さえているだけですので、軽く跡が残る程度です。このキューブは6面完成させるスピードよりも見栄えを重視するときに使えます。早く完成させようとすると、どうしてもしっかり握ってしまったり、ピースが引っかかったりして指が痛くなります。逆に誰かに見せるような状況では活躍します。キューブが少しずつ揃っていく様子を見せることができますし、普通のキューブよりも一回り大きいので、離れたところからでも何をやっているのか理解できます。パーツの発色、明るさもいい感じに目立ちます。そして普通のキューブにはない大きなメリットとしては、上から見た時に同時に側面も見える点です。これは前の動画で紹介したボールキューブも同じで、普通の立方体ならキューブを斜めから見ないと確認できませんが、これはレゴパーツ分飛び出しているので、全体をぐるぐる見回す回数は少なくなります。ただ、子供に渡すときは注意した方がいいかもしれません。レゴブロックでも小さい子供が飲み込んでしまうことがあります。ブロックスキューブのパーツはつかみにくいので、手で外すのは難しいですが、落としたりぶつけたりした時の衝撃で外れる可能性があります。ご家庭によっては管理に気をつけてくださいね。ちなみにセンターピースを外してメンテナンスすることもできます。キャップはかなり固めで開けにくい構造になっていますので、小さめのマイナスドライバーを使うと楽です。購入を考えている方はキューブが一回り大きい点を考慮した方がいいと思います。人によっては回すときに違和感を感じるかもしれません。4×4 を触ったことがある方なら大きさもほとんど一緒なので大丈夫です。あとこのキューブは自立します。役に立つかは分かりませんが、一つの飾り方としてはありなのかなと思います。ブロックスキューブと前の動画で紹介した変わったキューブも加えて比較してみると、性能面ではボールキューブよりは扱いやすく、炭素繊維やゼリーキューブには劣っています。やはりリバースコーナーカットができる分、右の2個の方が優秀ですね。回した時の引っかかりやすさもこの順番で右に行くほど引っかかりも少なく揃えることができます。回し心地はブロックスキューブとゼリーキューブがほとんど一緒ですが、わずかにブロックキューブの方が軽いです。コーナーカットの広さはボールキューブがかなり広く、残りの3個も十分広いです。リバースコーナーカットはブロックスキューブがほとんどありませんので比較はできません。今まで紹介してきた普通のキューブと比べて感覚的に最も近いのはチーハン W です。これは一時無料販売されていたキューブで、普段もワンコインで購入できます。チーハンからリバースコーナーカットをなくしてあげれば、回し心地などの性能面はほとんど一緒ですね。チーハンの詳しい情報は表示しているサムネイルの動画をご覧ください。それでは次はフィジェットスピナーを試してみます。デザイン性が高い、かっこよさ抜群のキューブです。
かし、ルービックキューブとしてハンドスピナーとして個別に性能を見た場合は物足りなさを感じました。ルービックキューブとしてはやや回しにくい。ハンドスピナーとしては大きさと迫力が少し足りないです。これは両方の機能を持たせるために犠牲にしているところもあるので仕方がないとは思います。まずはルービックキューブとしての性能を見てみましょう。回し心地はやや重たいです。これはピース同士の密着度が高いのとピースの側面に小さな凹凸がついているのが原因ですね。理由は単純でスピナー状態にした時の安定性を高めるためです。引っかかりはないですね。まず 3×3×1 なので引っかかる箇所が少ないこと、先ほど話した側面の小さな凹凸のおかげで自然と180度回った状態で止まること。私が 3×3×1 を触ったことがなかったので引っかかるほど素早く回せないことが挙げられます。そしてコーナーカットはそもそもないと思いますので省略します。回転音はほとんどないですね。180度回して凹凸が噛み合うときに音が鳴る程度です。3×3×1 を解くのにかかった時間はだいたい2分でした。慣れたらもっと速くなると思います。難易度も非常に簡単で 3×3 を解ける方ならもちろん、ルービックキューブを解いたことがない方でも大丈夫です。3×3 を簡単に揃える方法を説明した動画では、最初の1面を揃えるときにクロスを作ってから四隅を揃えています。それと同じ感覚で回していれば一気に全面が揃います。クロスを作るときに、例えば赤の左が青、右が緑という風に色の並びには注意してください。適当にぐるぐる回していっても揃うことがありますし、クロスのピースは位置が合っていれば左右の層をずらして強引に向きを変えることもできます。キューブを揃える知識がない方でも頭の柔らかい方なら解けるでしょう。次はハンドスピナーとして見てみましょう。比較対象が昔持っていたスピナーの記憶なので怪しいところもあると思いますがご了承ください。スピナーの性能については販売ページの情報通り高性能です。机の上に置いて3分回るとのことでしたが、実際に試してみたところ2分が限界でした。回し方や環境が変わればもっと回るのかもしれません。ちなみに手で持って縦回転にした場合も同じ2分ほど回ります。スピナーの回転音は非常に静かで、風を切る音だけがかすかに聞こえます。縦回転させるとベアリングの音が聞こえました。音は回転に勢いのある間は聞こえませんが、回転が弱くなってくると音が出てきます。スピン中の模様は綺麗です。側面は4色あるのでちょっと目がチカチカしますね。個人的には枠が黒色のスピナーを選んで良かったと思います。クロス部分の黒いへこみはデザインなのか回し始めの指をかけるところかいろいろ考えましたが、多分ルービックキューブとして2層回す時の指を置く場所な気がします。以前持っていたスピナーと比べるとサイズが小さく軽い。そのため迫力も弱いです。スピナー特有の回している最中に傾けた時の独特な抵抗感も少ないです。一般的なハンドスピナーは三つ股に分かれていて先端に重りがついているからより長く回り抵抗感も生まれます。逆に小型のスピナーだからこそ手の小さな方でも扱いやすいので誰かへのプレゼント用としても購入しやすいと思います。この手裏剣みたいなかっこいい形は男の子なら絶対嬉しいですね。動画のまとめに入りましょう。今回はルービックキューブ専門店で見つけたちょっと変わったキューブのレビューをしました。紹介した2個のキューブはどちらも性能よりも見栄えや珍しさを求める方におすすめしたいです。どちらもルービックキューブを普段触らない人でも何これ何これと一回触ってみたくなる面白さを秘めています。特にフィジェットスピナーはキューブの難易度も優しいので年齢を問わないプレゼントにも向いています。というわけでここまでご視聴ありがとうございました。また面白いキューブを見つけたら紹介していきたいと思います。皆さんからも情報をいただいておりますのでそちらも少しずつ動画化していきたいと思います。それではまた他の動画でお会いしましょう。お届けしたのは遊びと C でした。